とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ今日も妖怪学園 YYY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はね、ラント君でキラボシラビリンス5区ソロでクリアを目指します。行きましょう。では行こうか。ちなみに芸能人学徒できてます。火力はまあいい感じに出せると思うね。まあ前回の動画で、火力が 2.5 倍までしか上がらないっていうことが分かったんで、まあ過剰なね攻撃力上げっていうのはしてきてません。まあそこそこはしてきてるけどね、そこそこはしてきてるけども、まあ 2.5 倍までしか上がらないので、まあ3倍上がるような装備はしてないっていうことだね。ほんと無尽蔵にね上がるもんだと思ってたらそうじゃなかったんだよね。結構ショックよそれ。本当に結構ショックなんだけどね。しっかりとねいっぱい上がってもらわないとちょっと困るんだよな。まあまあそれよりも何よりもまずはラスボス、あれをね動画に映せるように早くしてほしい。まあアニメがねもう少し進んでいくと出せるかな。まあ、とにかくアニメで完結しないと出せないと思うんで、とりあえずまずはそれだね。年明けあと3回ぐらいアニメ放送すると多分倒すでしょ、マゼラタイタンも。うん、あと3話4話ぐらいで倒すと思うので、その後にはいけると思う。やっぱりねコメントの質問でマゼラタイタン倒せないっていうコメントが本当に多いのよ。なんで困ってる人が結構いるんで、そこはねやりたいんだよな。はい、まあ口で説明するとねどうもちょっと伝わりにくいところがあるから、できればやりながら説明した方がいいんだな。そっちの方が絶対伝わるんだよね。まあ、確かにねレベルがね300ちょうどぐらいでマゼラタイタン行くと結構むずいもんね。やっぱ攻撃が最初どんな感じで来るかっていうのが分かってないと難しいもんね。はい、まあまあもう少し、いやもう少しでもないか、もうちょっとあるな。ちょっと待って、よし、ある程度集めて倒していかないと。ラント君の必殺技はね待ち時間が長いのよ。これ30秒待ち時間があるからちょっとね必殺技の空打ちなんかはやめときたい。これ全員倒さなきゃいけないっていうのかな、そもそも面倒くさいポイントだよ。ピラミッドみたいにね敵を倒す、あ、いやピラミッドも倒さなきゃいけない。宇宙船だね、宇宙船とか別に倒さずとも先に進んでいけるけど、そういう感じにしてくれればよかったけどね。全員倒すのがここ開く条件だから。はい、次、まあ全く、あ、戻っちゃった。そうそうそう、芸能人学徒は回避していかないと戻っちゃうんだよね。それがちょっと残念ポイントです。まあ仕方ないね、その分攻撃力はねナンバーワン強いんで、まあ仕方ねえか。まあできればもうちょっと別の方法で上げれるっていうのであれば嬉しいんだけど、別の方法がないんだよね。じゃあセミマルは俺も持ってるな。やったって思ってる。とりあえず全員倒すぞ。追い詰める。あ、もったいなかった。必殺技しない方がよかった。
ちなみにね、このクイーンズブリザード再使用時間30秒です。もうめっちゃくちゃ長い、30秒です。しゃっ、オッケー、いい感じで集めて倒せた。オッケーオッケー、もう少し。ここのボスはできればね、遠距離系の方がいいのよ。なぜかって敵があのバリア張ってくるんで、それにはね遠距離系の方が向いてるんだよね、戦うのがね。でもラント君は、ああまあ水星ランスだったらいいけど、ゾディアックになってわざわざ水星ランス使うかって言ったら、やっぱりねクイーンズブリザードでガシガシやりたいもんね。よし、では行くぞ。どれぐらいの時間で倒せるか、目標3分。まあ必殺技次第。はい、攻撃して。お、食らうね普通の攻撃1000食らうの、4桁食らうの。あー、ちょっともうちょっと攻撃頻度が高い方がいいんだけど。しゃあ、あ、嘘全然避けれない。あ、マジカルウェイが来た。よし、ちょっと待って、回避したい、回避させて。もうこのちょっと本当に、おお、こいつはやりにくい。ああ、こいつ本当やりにくいぞ。あっぶねえ。どうしようこれあの全然ラント君向いてない。まあいいか、なんとかやろう。行くぞ。あっ、無慈悲団長が食らってる。もう仕方ない、もうベールが切れたところをもうガシガシ攻撃するしかないよ。プリチー玉、これを回避して。しゃっ、なんか難しいな、攻撃頻度が少なすぎるぞ。エルゼメキは攻撃頻度少ない。はい、もうやった。もうちょっと攻撃して攻撃力が上がんない。いやー、もう行く、追い詰める、もうどんどん行こう、追い詰める、よし、追い詰める、オッケーオッケーオッケー、むちゃくちゃ減らせる。はい、早く撃って、遅いよ、遅い遅い、もうマジカルベールされたし、まあいいや。ああ、よし、食らうね本当に。まあまあ極だからね、食らうのは当たり前だけど、やっぱり強いわ。しゃ、マジカルベールが切れた瞬間いきます。いくぞ、追い詰める、オッケー、おっしゃ。次はシャドーマンがなんとか攻撃してくれるのを願っていきましょう。うわー、向いてないなー本当に。はい、来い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 、あ、プラズマは回避したい、回避したい、回避したいよ。これでいい、よし、もうだいぶ上がったか、だいぶ上がってるね。ちょっと避けときましょう。ナイス、おお、増えたな。いきます、よし、プラズマ、オッケー。あれ、回避したかったんだよね。追い詰める、オッケー、マジカルベール、おい、あー、もう攻撃頻度は少ないね、他の敵に比べて断然少ないわ。
これじゃちょっと難しいって、維持するのはむずい。あ、はい、攻撃して、オッケーオッケーオッケー、決める。マジカルメール今するか、今するの、よし、オッケー、なんとか維持はできてるね。マジカルベール切れた瞬間いきます。どこいる、おい、あー、なんだなんだなんだ、これでキャンセルされたか。これね、ソロの時怖いんだよね、敵の攻撃のプラズマが来たら終わるんで。マジカルベール勘弁して、攻撃ができない。まあまあ必殺技を貯めとけばいいからね。よっしゃ、だいぶ攻撃力も上がってきた。何もしてないよ俺何もしてない。でもこの間は攻撃がちょっとできないんだ。罠か、罠だな今のは。よし、いっけ、オッケー、今の絶対罠だもんね。あのマジカルベール、それに攻撃をさせる罠だ。そこがなことしやがって。よし、はい、次が溜まったら行くよ。もう終わらせましょう。やばっ、オーブでプラズマが来たね。はいはい、早くマジカルベール切れてくれ。追い詰める、とりあえず、ああよかった、若干当たってた。はい、ではラント君でエルゼメキアソロ行ってみましたけども、全然向いてないねここは。ラント君にはちょっと厳しいところでした。それではまた出していくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。